月氏と鶴氏にまたがる大月氏選定の秋麗富嶽十二景に制定されている富士展望の山本蛇が丸1631メートルでした。本蛇が丸という山の名前は、船形明神の社があったことに由来するそうです。また、南大菩薩一帯には、山頂が円形になっているのにちなんで、丸のつく山名があります。今回の起点は、秋麗富嶽の小説で知られる文豪太宰治が登宿し、富士山を眺めるために三坂峠に登ったという天下茶屋でした。天下茶屋から三坂峠へはいきなり急な登りです。階段が整備された道は安全です。ただ、崖側が狭くなっている場所もありますので、注意を要します。